アツアット日本一周中3配信を開始しました。うん。うん。よし。ブンブンよし。行こう。下でさゆまるさん今どこだっけ。え、匿名応援団長さんポンポンを3個プレゼントしました。むげー、さゆまるさんポンポンナイス、ポンタくんさんあらよっと、あらよっと、おかえり。よし、あれなんだこれ、運転中さゆまるさん、みのにわかちゃや南わらまぜみきの里パスカル清美、明宝、古今伝授の里山と白尾ふれあいパーク清流の里城と林白山文化の里長滝。匿名さん、ありがとう。さゆちゃん、ありがとう。匿名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。うん。松アット日本一周中三美濃に若茶屋、ありがとう、南、わら、まぜみきの里、パスカル清美、明宝、古今伝授の里山と白尾ふれあいパーク清流の里城と林白山文化の里長滝。さゆまるさんポンポンナイス。ありがとう。あれ？これどこ行くの？来た道戻りたいです。匿名応援団長さんポンポンを3個プレゼントしました。10倍ナイス。匿名応援団長さん10倍ポンポンを3個プレゼントしました。匿名さんありがとう。さゆまるさん10倍ナイス。お、ありがとう。よいしょ、よいしょ。ルートを再検索します。さゆまるさん眠い。眠い。ありがとう。ごめんごめん。起こしてくれてありがとうございます。すいません。さゆまるさん頑張りましたわら。ありがとうございます。たっちゃん、三枠ボタン美味しいよ。ありがとうございます。あれ？枠ボタンって何？失敗した。寝起きのおしっこしとこえばよかった。たっちゃん、三広島の酒はくぼたん。さゆまるさん、まあ次すぐ着くでしょわら。はい。耳がキーンとしてるし、後ろのトラックに煽られてます。やりました。よしよし、ブン。間違った、ブンブン、よし。寝たから元気ねわら、うん、ボケてる。たっちゃんさん、今日は悩み事が増えたから早く酒飲んでごまかしてる。あ、そうなん。悩み事増えたの。
さゆまるさんのもうのもう。丸さん、左右は飲みすぎたので今日は自粛します。パーラードスコイさん頼もう。頼もう、ドスコイさん頼もう。まもなく右方向です。ヒデちゃんがデコりたいけどちょっと遠いなって言ってた。ヒデちゃん、さゆまるさん、昨日の池田なら近かったって。惜しかったね。眠いのでキノコの山食べます。はい。さん眠いので木こりの切り株食べます。さゆまるさん懐かしいわら。何それ。匿名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。ありがとう。さゆまるさん、ポンポンナイス。ポンポンナイス。さゆまるさん、さゆの世代のお菓子わら。なんか聞いたことあるような気がする。どんなんだっけな。いや、さゆまるさん、昔からあるのかな。どうなろう。さゆまるさん、チョコアーンパンと変わら。チョコアーンパン、チョコアーンパン。さゆまるさん、チョコアンパン今もある。パーラードスコイさん、タケノコの里みたいな切り株バージョン。へえ。さゆまるさん、ヤンヤンつけ棒も、ヤンヤンつけ棒も、何それ。な、その何、何、まるまる付け根にブーブーみたいな。さゆまるさん、ちびまるがイントネーションに笑ってるよわら。パーラードスコイさん、ネーミングよわら。何の、何それ。さゆまるさん、ヤンヤンつけ棒のイントネーション。ヤンヤンつけ棒、ヤンヤンつけ棒。え、違うの。イントネーション違うの。え、何それ、どういうこと。
さゆまるさん違うわら。やんやん、つけぼ、ぼう。ぼう、ぼう、ぼう、ぼうじゃないのか。やんやん、つけぼ。パーラードスコイさんスケボーを見たくなってるわら。さゆまるさんわらわらわら。どういうイントネーションなんだろう、わかんない。やんやんつけぼ。さゆまるさん上がらないからわら。やんやんつけぼじゃなくて。やんやんつけぼ。さゆまるさんそんな上がらないわら。パーラードスコイさんわらわらわら。左方向です。やんやんつけぼう。やんパーラードスコイさんわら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 。やんつけぼう。さゆまるさんわらわらわら。などう違う。さゆまるさん上がりすぎわら。パーラードスコイさん不意打ちつけぼうわら。ややんぼう。何よくわからねえな。さゆまるさんはそんな感じ。ややんつけぼう。何ややんつけぼう。さゆまるさん、はぁ、わらわら。名前が変わってきた。さゆまるさん、ややんって何や、わらわら。やんやんつけぼう。やんやんつけぼうって何なんだそれ。わかんねえ。さゆまるさん、やんぼうまーぼう知ってる。ヤンボーマーボー天気予報。ヤンボーマーボー天気予報。え、ヤンボーマーボー天気予報でしょ。さゆまるさんわかるのかわら。マーボー豆腐。ヤンボーマーボー天気予報知ってるよ。ヤンマーディーゼルでしょ。500m 先。コンタ君さん、富山がチェック終わったら教えてください。石川版を添付ますので。ヘイガッテン。承知の助。まもなく左方向です。さゆまるさん、今日は電話もうつながらないかも。だから明日で大丈夫。コンタ君、夜中にやっておきます。ありがとうございます。
ありがとうございます。ゴンタ君さん、細かいチェックをお任せしてしまってごめんね。何かできることがあれば遠慮なく言ってください。さゆまるさん、ヤンボーマー、某天気予報っていつの間にか終わったよね。数イライラしたら松に当たる塩任せアレイ、ありがとう、うん、アスタリスクキャレットキャレットアスタリスク、うん、うん、まもなく右方向です。パーラードスコイさん、小さなものから大きなものまで動かす力だ、さゆまるディーゼル。さゆまるさん、なんだそれ、わらわらわら。うん、そんなのあったね。そうだね、小さな小さなものから大きなものまで。パーラードスコイさん、ヤンマーの歌だよ。さゆまるさん、あの歌で育ちましたわら。さゆまるさん、知ってるわわら。カーと吸収した、合併したのかな。エンジン屋さん。さゆまるさん、僕の名前はヤンボー、僕の名前はマーボー。パーラードスコイさん、17時00分になりました。僕の名前はヤンボー。パーラードスコイさん、くんの名前はマーボー。さゆまるさん、ヤンヤンつけ棒からヤンボーが思い浮かんだわら。さやっちさん、こんちゃ。さやっちさん、こんちゃ。さゆまるさん、くんかわら。ありがとうございます。さやっちさん、バックスラッシュ、コート、オメガ、バックコート、シュタ。さゆまるさん、さやっちさん、ナイス。ナイス。お腹痛い。さゆまるさん、道の駅美濃にはかちゃ屋に到着。うん、到着。さやっちさん、ポンポンを3個プレゼントしました。ありがとう。さゆまるさん、ポンポンナイスー。
イス。パーラードスコイさん到着パチパチ。到着パチパチ。よし、めっちゃいい看板があるじゃないか。よし。さやっちさんポンポンを3個プレゼントしました。パーラードスコイさん秒型ハム、さゆまるさんポンポンナイス、さやっちさんまた来るねー。はい、ありがとう、ありがとう。さやっちさんまたにゃん、またにゃん。さゆまるさん、さやっちさんまた。何番だったっけな。さやっちさんリプキンだっけ、ごめんにゃん。大丈夫よ、大丈夫よ、うん。さゆまるさん禁止じゃないよ、うん。あれどこだっけな、これさやっちさんならよかった。ミュート投げの時はあしからず。はい。さやっちさんではでは。はい。さゆまるさんいつもありまと。いつもありまと。ちょっと行ってくるね。さゆまるさんてら。パーラードスコイさん秒型ハム、夜中何やってんだろ。さゆまるさん何が日本一って書いてある。パーラードスコイさん健康。さゆまるさん健康かわらわら。さゆまるさんよくわかったねわら。パーラードスコイさん食べて健康日本一と予想。さゆまるさん、ああなるほどわら。さゆまるさん何を食べてなんだろう。 W 野菜かな。
ラードスコイさん食べて健康日本一の隣にマルス野菜と書いてある。さゆまるさんすげー解読わら。パーラードスコイさん食す野菜、違うか、さゆまるさん気になるわらわら。パーラードスコイさん、ミョウガタハムや中トリ。さま。さゆまるさん、ねえ松、のぼりなんて書いてある。八方ハム。ああ、じゃあこれか。明宝ハム。さゆまるさん、違う。食べて健康日本一。さゆまるさん健康日本一の方。食べて健康日本一、まず野菜。まず野菜、食べて健康日本一。さゆまるさん、まずわらわらわら。まずだよ。まず元気。パーラードスコイさん、まずわらわらわら。まずだよ。うん。さゆまるさん、www 爆笑。なんで？パーラードスコイさん、まずだったわらわらわら。なんかあったの？さゆまるさん、暇だから解読してたのわら。あ、そういうことか。ごめんね。ありがとう。さゆまるさん、食すじゃなかったわら。まず、うん。のんさん、帰宅ただいま。おかえり。さゆまるさん、次は道の駅南、11分。スタンプ18時まで、17時までは休憩室。17時からは売店に移動。0575-79-3886-1。コンタくんさん、はい、業務連絡、南飛騨混ぜ川温泉スパーミキはどうかな。パーラードスコイさんは、反対だからだ。トリックに引っかかったわら。さゆまるさん、のんちゃん、おかえり。ナイスー。ノンさん、さゆまるちゃん、アスタリスク、バックコート、人、コート、バックコート、米印。交通規制に従って運転してください。売店に移動してるのね。オッケー。これは左でいいんだな。うさっとティッシュさん、マーチコ。おかえり。さゆまるさん、業務連絡、なんかそこ重くてサイト開けないのよ。
さゆまるさん、うさちゃん、おかえり。うさアットティッシュさん、お稲荷さんで、元気 100%。はい。うさアットティッシュさん、ただいま。1時間半も寝かしてもらいました。めっちゃぐっすり寝たよね。ありがとうございます。お帰り。今日は業務連絡見れた。良さそう。業務連絡これにしましょう。何かまたいいのが出れば報告し合いましょう。はい。さゆまるさん業務連絡。さゆまるさん了解です。わら。エブリバーガー食べます。はい。さゆまるさん懐かしいわら。エブリバーガーさんコメント。なんかダメだったの。今発音ダメだった。なんかすげえかっこいい発音したような気したんだ。うさアットティッシュさんコメント。あ、そうなのね。調べてたら温泉スタンドという温泉が売ってるのがある。 W がソスタみたいにわら。あ、温泉、あ、温泉売ってるところは結構あるよ。北海道も結構ある。うさっとティッシュさんあるよ。さゆまるさん初めて見たわら。うさっとティッシュさん三重にも前にあった。ドスコイさん温泉売ってるの。こ
この先 LH システムオービスがあります。さゆまるさん結構あるのか。50キロ以下です。さゆまるさん売ってるの WW びっくりした。ティッシュさんポリバケツ持って買いに行くのよ。ポリバケツ、あ、ポリ容器ね。さゆまるさん、へい。うさっとティッシュさんは容器パーラードスコイさん新鮮。うさーっとティッシュさん灯油入れるみたいなやつ。さゆまるさん方法あれね。ティッシュさんあれの半透明とかのやつ、白いやつね、白いやつ。うさーっとティッシュさん半透明っぽい白、うん、そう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 。キャンプ行くのに水入れていくやつ、うん、パーラードスコイさん、それ自宅のお湯に混ぜるの。あ、混ぜてもいいし、そのそれ 10個ぐらい持ってって200リッターもないのか、こういうところで。パーラードスコイさん、なるほど勉強になる。日本の真ん中なんだって、次の道の駅。コンタくんさん、晩ご飯は買いましたっけ？買ってないです。まあ、さっきお稲荷さん食べたばっかりだからね。匿名応援団長さん、安全運転で楽しんでね。ありがとうございます。右手か。さゆまるさん、ポンポンナイス。
匿名応援団長さんポンポンを3個プレゼントしました。さゆまるさんポンポンナイス。匿名応援団長さん10倍ゆちサブからもありがとう。さゆまるさん10倍ナイス。さゆまるさん道の駅南に到着。ちょっと行ってくるよ。パーラードスコイさん到着パチパチ。ノンさん到着。オーキャレットキャレットオー。さゆまるさんその周りにも5分でお風呂あるけどどうする。行こうか。さゆまるさん次はー道の駅わらわら42分火曜定休。スタンプは常に24時間か外のタヌキの置物の横にあり。タヌキタヌキシャワーあり。0575-77-23537 ふさっとティッシュさんをか。ドンさんおかえり。これがあれですね。
で、ね、小宝の湯、小宝の湯も必要なかったか。さゆまるさん、そこ今日休みだった。あ、そうなんだ。さゆまるさん、小宝の湯。小宝の湯。電話したら休みだった。本当だ。本当、本当か。ありがとう。一応この辺全部チェックしてくれてんだね。ありがとう。さん、さすが我らの鈍かゆいところに手が伸びる。手が伸びる。届くじゃなくて伸びる。さゆまるさん、わらわらわら。伸びる、よし。さゆまるさん、ビヨーン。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 ドスコイさん、ダルシムカ。さゆまるさん、ヨガファイヤー。え、さゆまるさん、ご飯はどうするの。あ、ご飯どうしようかね。温泉のところには何か食事あるの？ あるとかあるの？さゆまるさん、見てみる。はい。そこ宿泊施設だからな。ああ、そうなんだ。さゆまるさん、日帰り温泉施設併設らしい。あ、こういうことね。
見たけど微妙。うん、ゴンタ君さんすみません、仕事してました。何か変更とかありましたか？さゆまるさん、温泉はぬるぬるすべすべらしい。ぬるぬるすべすべ。ぬるぬるすべすべ。なるほど。この辺でもあれだよね。バーラードスコイさん、ぬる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 すべすべ系多いよね。すべすべ系が多いよ。昨日入ったところもかなりすべすべだったよ。美肌の湯、ぬるぬるが加わるのか。うん。バーラードスコイさん、保湿力があるんだね。さゆまるさん書いてあったわら。さゆ、うん、は興味津々で入りたいと少し思っております。まる。サンゲロ温泉有名だよね。うん、有名。俺でさえ聞いたことある。バーラードスコイさん、さゆまるさん、ぬるぬる嫌いじゃん。嫌いだったっけ。さゆ嫌いだったの。さゆまるさん、そんなこと言った。わらわら。ぬるぬる嫌いだったん？ぬるぬる嫌いなの？丸さん、ぬるぬるのものによるでしょ、わらわら。ものによる。バーラードスコイさん、ど、は。これ履歴残るから余計なこと言えない、わらわら。そうなんです。バーラードスコイさん、納豆とかオクラの話です。くちょくちょ。納豆を混ぜるとそうなります。さゆまるさん、コメントコメントコメント。下ネタではございません。はい。
ンさんコメント。わすごいなここ。さゆまるさん松が言うと全部そう聞こえる。うん。ね。普通にとこでしょ。コンタくんさん、主へ晩ご飯ですが、コンビニとか食料調達できそうな店があれば寄った方がいいかもです。あ、そうなんですね。それは次の道の駅を取った後でいいということでいいんですかね。もうすでにないのかな。すごいな、川の水。デイリー山崎しか出てこないもんな。パーラードスコイさん増水中。増水中だろうなこれ。コンタくん三年のためその前でもあったら寄った方がいいです。はい、ありがとうございます。最悪は昨日もらったカップ麺を食べたいと思います。雷がついに雷が鳴り始めました。光り始めました。ノンさん雷こわこわ。あ、富士ありがとうございます。さゆまるさん風船ナイス。
ーズわらわらわらさんポンポンを3個プレゼントしました。あ、ミカボさん、ミカボーズわらわらわらさん、こんにちは。こんにちは、ありがとうポンポン。さゆまるさん、ナイス。ちょうど戻んないダメなんで、ファインワーで買い物していきます。シャオリダー、さゆまるさん、テラ、さゆまるさん、あれだったら次でやめてもいいんじゃない？はい、いや、ひどいな、雨。降りたくね。匿名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。さゆまるさん、ガラコ弾いてる。うん、さゆまるさん、ポンポン、ナイス。ポンポン、ありがとう。はい、特命さん、ありがとうございます。いや、降りたくない。おさまん、ちょっとでもおさまんない。ナヌコウイチさん、ポンポンを3個プレゼントしました。ありがとう。さゆまるさん、ポンポン、ナイス。13キャレットキャレット V。 ありがとう。いや、降りるに降りれないんだけど、これ降りたら一瞬であれだよね。あ、すげえ。
一瞬でずぶ濡れだよねこれね。さゆまるさんそこどこ？ファミリーマート。さゆまるさん違う、何市？あら。上市、上市っていうのは上市っていうの？八幡町。さゆまるさん上市。そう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 。さゆまるさん郡上じゃなくて、あ、そうそうそう、それそう、それそれそれ、ごめん、郡上市八幡町。さゆまるさん、そこ今大雨警報出てる。マジで。さゆまるさん今が一番ひどい。うん。さゆまるさん19時には少し弱まり、20時にはさらに弱まる。さゆまるさん次24時間だし収まるの待とうか。はい、そういたしたいと思います。買いにも行けない、目の前なんだけど出るに出れないんだよ。さゆまるさん、さっき昼寝した時も雨降ってた。降ってた。そのが期間中のような雨降ってたよ。さゆまるさん、起こした時めっちゃ雨の音した。うん。期間中のような音した。期間中にも負けずに寝た。よし、ちょっと打って。バーラードスコイさん、気まぐれ天気のお時間です。現在大雨警報ない洪水注意報が出ています。十分にお気をつけくださいます。さゆまるさんでも二度寝したよね、わら。さゆまるさん、お天気お兄さん、ナイスー、わら。
さん雨がすごい、運転気をつけて。さゆまるさん今行けばよかったのにわら。のんさんわら。さゆまるさんちょっと収まってるわら。さゆまるさんかなり収まってるね、タイミングわら。ドスコイさん日本名水百選の第1号として登録された曽木水をはじめ水の町として知られる郡上八幡、人々の暮らしは水の流れと共にあり、清流吉田川は夏少年たちにとって大切な通過儀礼の場となる。バーラードスコイさん、ここで実際に暮らす人々が語る言葉を通じてこそ見えてくる郡上八幡の真の姿。街並み観光案内人と巡る郡上八幡の旅へ出かけよう。さゆまるさん郡上アピールわらわらわら。のんさん拍手拍手拍手。さゆまるさんあんた郡上の何わらわら。のんさんわらわらわら。バーラードスコイさんへ郡上天狗っす。よし、さゆまるさんわらわら。さゆまるさん大岡買い物よし。のんさんおかえり、ありがとう。さゆまるさん松行った瞬間雨収まったよ。そうなの。バーラードスコイさんおかえりなさよし。うん、マジで言ってんの。さゆまるさんあと 1.2 分待てば。洪水警報も出てんの？ああ。さゆまるさん、洪水は注意報だけ。ああ。よし。さゆまるさん何買ってきたん？シューマイ弁当。もう普通にご飯食べちゃってるよね。
ゆまるさん久しぶりのシューマイ。さゆまるさん黄昏ながら食べたよねわら。食べたね。農産シューマイ弁当。さゆまるさん、あの住宅街のコンビニの駐車場で。完璧だ。でもあそこ良かったよね。完璧だったよね。もうああいうところを見つけるの天才だよね。バーラードスコイさん、日本の真ん中でシューマイ弁当を食す。さあ、郡上八幡の旅へ出かけよう。さゆまるさん、住宅街なのにすごい日暮らし泣いてたね。ね。さゆまるさん、わらわらわら。のんさん、わら。さゆまるさん、日本の真ん中か。いや、ナビコもこういう天気だからさ、あの幹線道路を通ってくれればいいんだけどさ、結局山道走らすんだよね。連れてってあげたいって頑張ってるのに。ありがとう。近道してくれてんだね。ナビコありがとう。ナビコありがとう。ありがとうナビコ。コメント。さゆまるさん、のど飴買ってきた。あ、忘れた。忘れちまった。のんさんコメント。さゆまるさん最低。うわ、すっげー光った今。おお、聞こえた今。聞こえた。のんさん、わらわらわら。さゆまるさん、ゴロゴロ。のんさん、忘れん坊さん、わら。パーラードスコイさん、聞こえた。それも光った瞬間だから。この音でした。のんさん、雷。この辺だよ、光った瞬間になったから。さゆまるさん、言えばよかったって言ってから思った。あ、そうだね、ごめんね。あと 2,3 分我慢すればよかったんだね。さゆまるさん、急に行くからわら。チャンスを伺ってたんだもん。さゆまるさん、よしとか言って。あ、ごめんなさい。よし、今度から言いますね。よし。ブンブン、よし、ゴーみたいな感じで行くかね。
はゆまるさん、やんやんつけ棒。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 のんさん、なついわら。さゆまるさんを、今の読み上げ正しかったわら。やんやんつけ棒。これ合ってんの？これ合ってんの？やんやんつけ棒。さゆまるさん、やんやんつけ棒。やんやんつけ棒。さゆまるさん、松はなんか違うわら。違うんだ、やっぱり。のんさん、わらわら。ちょっと違うのか。だいぶ違うのかな。のんさん、笑かさないでわら。どう違うのかな。やんやんつけぼ。ひでまるさん、お疲れ様です。お疲れ様です。ゆうころんさん、10倍、こんにちは。いらっしゃい。さゆまるさん、のんちゃん、さっきもっとやばかったんだよ、イントネーションわら。さゆまるさん、10倍ナイス。ゆうころんさん、雨すごいね。のんさん、マジかわら。10倍ナイス。やんやんつぼうぼう。わ、まただ。さゆまるさん、コメント。のんさん、コメント。これ光った瞬間、これ映ってるよね。ビカビカビカ。ゴロゴロゴロ。ひでまるさん、岐阜の山の方は稲妻が見えますよ。ゆうころんさん、雷。俺がビビりながら走ってるのにもかかわらず、みんなガンガン飛ばしていくみたいな感じだね。バーラー、どすこい、賛同しても松さん、ボーボーしたいみたいわら。ボーボーボー、みなずまボー。さゆまるさん、何回言うんだろ、ボーボー。みなずまボー。ボーボー、よし。ゆうころんさん、すごい光ってない。さゆまるさん、ご縁があるよ、チョコ。ご縁があるよ、チョコ。ご縁があるよ、チョコ。すごい光ってるよ。うさぎさん、ソリッドステートドライブ買って自分で PC 直せたよ。ほんと？さゆまるさん、安いから小さい頃よく買ってた。やったね。あ、直し方教えてもらったのね、したら。ここを開けて取り替えればいいよ、みたいな。のんさん、安くてうまい。それが一番手っ取り早いやり方だったね。よかったね。うさぎさん、やった。開けたら簡単にできた。そうでしょ。意外に簡単なんだよ。開けるまでがちょっと勇気がいるんだよ。のんさん、つけながら食べる満足感。さゆまるさん、松の時代の駄菓子なんだっけ、黒棒だっけ。ボーボー。ゆうころんさん、止まった。ボーボー。止まってないよ。ちょっと一人にしないで、怖いから。のんさん、黒棒わら。黒棒。さゆまるさん、わら。黒棒棒。さゆまるさん、味噌パンだっけ。味噌パン。うさぎさん、固まった。固まった。
ユーコロンさん、あら大丈夫大丈夫一人にしないで、一人にしないで。こんなところで一人にしないで。さゆまるさん、しぶと稲わら。いた。こんなところで一人にしないで。さゆまるさんが。匿名応援団長さん、直った PC から。 ありがとう。匿名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。 ありがとうございます。ユーコロンさん、戻ってきた。さゆまるさん、ポンポンナイス。匿名応援団長さん、ポンポンを3個プレゼントしました。さゆまるさん、ポンポンナイス。さゆまるさん、定期ただいま配信応援ランキング参加中です。無料&有料アイテムで応援お願いいたします。コメントもどんどんよろしくお願いします。さゆ定期、ありがとうございます。うさぎさん、定期米印オメガバックコートアスタリスクノのパチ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 。さゆまるさん、バックスラッシュてへ。いや、綺麗なこれ。どうしたらいいんだこれ。いやいやいや、なんなん。ちょっと大きい道路に出たいよ。ポンタくんさん、コメントどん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 、よし。さゆまるさん、コメントコメントどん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 。うさぎさん、すごい雨。うん。バーラー、ドスコイさん、ドスコイの夏眠たくて2021カミングスーム。のんさん、わらわら。ユーコロンさん、これは走ってて怖いよね。さゆまるさん、わらわら。これこそ、あの滝雨。みんな巻き舌、コメントで 滝のようにするんだ。雨に負けるな。さゆまるさん、滝、米ならぬ滝雨。滝雨。雨なんかに負けちゃいかん。パーラー、ドスコイさん、滝、米ならぬ滝雨。さゆまるさん、雨に負けずに滝米しろと申しております。その通りでございます。ユーコロンさん、負けるな負けるな。さゆまるさん、雨に負けてもいいや。いやいや、負けないでください。負けないでください。うわ、また来ちゃった。ポンタくんさん、コメントで配信を盛り上げようって書いてあったわら。はい、その通りでございます。
さん雨と勝負したくないから負けでいいよーむ。いや、そんなこと言わないでください。ノンさんは雨すごく諦めたらそこで勝負は終わるんだ。あ、違うな、ちょっと違うフレーズだ。バーラードスコイさん、町のように舞い滝のように打つ。蜂のように舞い滝のように打つ、打つべし打つべし。違ったの、なんか、さゆまるさん最初から勝負してないから大丈夫わら。いや、してして、お願いだからしてくんないかな。もうすでにどっかに止まって、さゆまるさん諦めたらそこで試合終了でしょわら。そうそうそう、もうすでにどっかに止まりたい気分なんだ。もうたどり着かなくてとりあえずいいやって感じなんだよ。の下回りが綺麗になる。さゆまるさんだから待とうって言ったのに。そうだね。なんか明るさは、なおさん大雨。明るさは変わんないね。さゆまるさん、シューマイ買ったら満足して進み出すから。さゆまるさん、なおちゃん、お疲れ様。そうなのよね。なおさん、さゆちゃん、お疲れ様。雨もすごかったよ。本当？何したの？何したの？何してんの？何してんの、あなた。何やってんの。落ちたの、車。さゆまるさん、何やってたの。さゆまるさん、木が倒れてた。あ、木が倒れてたのか。バーラードスコイさん、木のせいだ。木のせいだね。さゆまるさん、わらわら。それは木のせいだよ。木の妖精いないかな。さゆまるさん、大雨も嫌だけどこの山道暗くなってから走るのも嫌だね。そうだね。明るさはでも変わってないね。ユーコロンさん、休憩する場所近いの。あとね、5、6キロ、5キロ。あとね、10分かかんないんじゃないかな。
車がどんどん綺麗になっていく。そしてゆうちゃんのステッカーはボロボロになりかけてる。なおさん、そこで終わりかな。そうだな、きっと。朝ゆうころんさん、ボロボロに剥がれかけてる。剥がれてはいない。なおさん、危ないからねー。うさぎさん、そうだ、雨でステッカー剥がれちゃうわら。それがね、うさちゃん、うさぎちゃんのやつはね、結構しっかりしてるんだよね。材質の違いのような。ゆうころんさん、呼び上げといてよかったわら、わらわら。材質の違いだとは思うんだけどね。呼びもらってるよ。うさぎさん、あら、素材が意外と良いのか、中身なのにわら。ゆうころんさん、多分そうかも。そうだね。ゆうちゃんのはね、俺が貼ったからね、下手くそだったからね、あった可能性もなきにしもあらず、ね、いや、ちょっと収まったよ。ちょっとみんなちょっと収まったよ。ゆうころんさん、シールが悪いんだな、わらわらわら。ね、俺貼った俺が悪い可能性もある。すいません、もうシールは自分で貼ってくださいっていうことにしました。そして、あの、書いてもらうときには、あの、クワッチ名と場所っていう風に言ってから書いてもらうようにしたいと思います。そうしないと昨日みたいにすんごいのって書く人がいるんで。さゆまるさん、わら。ね、パーラードスコイさん、わらわらわら。さゆまるさん、うちの子がすみません、わらわら。さゆまるさん、まさか書くと羽わら。ね。なおさん、私の下スペース開けといてね。え、開いてるよ。前側書いてないから。パーラードスコイさん、名前だけだと思ってたのわら。さゆまるさん、それなわら。
雨は降ってないの？なおさん、私まだマカロニサラダがあるのよね。味変して食べよう、味変して。さゆまるさん、マジー秒で送ってえわら。マカロニサラダ好き。ナオさん送りたいくらいわらわら。バーラードスコイさん、私チャーハンレンチンして電気釜に入れといた。さゆまるさん、ポテサラはもっと好きわら。ゆうコロンさん、ご飯準備するからまた来るね。運転気をつけて。ゆうコロンさん、チアリーダーをプレゼントしました。さゆまるさん、ゆうちゃん、またね。米印さん、バックコート米印9。さゆまるさん、チアナイス。ゆうコロンさん、さゆちゃん、またね。アスタリスク、バックコートアスタリスクの。ありがとう。雨に負けるな。ブンブン、よし。うん、え、レイレイさん、こんばんは。お疲れ様っつ。皆様こんばんまっつ。バーラードスコイさん、おやつ好き、おむすび好き、ポテサラハー。さゆまるさん、レイレイさん、お疲れ様です。さゆまるさん、全部好きわら。のんさん、ぶんぶん、よし W、かわいいわら。なおさん、じゃじゃん麺食べたいんだけどな。たぬき発見。さゆまるさん、たぬきたぬき。レイレイさん、さゆさま、こんばんまちっつ。バーラードスコイさん、たぬきたぬき。のんさん、たぬききた。なおさん、スタンプ終わってるの。さゆまるさん、あのおじさんに会いたかったわら。さゆまるさん、24時間よう。さんがたぬき動いたわら。なおさん、今押してるわら。さゆまるさん、スタンプ場所教えてもらうとき滑舌悪くてわからなくてわら。バーラードスコイさん、たぬきの隣にスタンプあったのか、タヌキに喧嘩売りに行ったのかと思った。ナオさん、タヌキだったんじゃない。さゆまるさん、タヌキタヌキって何回も言われて笑ったのわら。さゆまるさん、まさかのタヌキわら。さゆまるさん、おじさん、たぬきだったのかわら。こんたくんさん、コメント、たぬきが2匹いるわら。さゆまるさん、わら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 。なんだレイレイさん、赤いキツネと黒いたぬき。
なおさん並んで欲しかったよね。どういうことだよ。さゆまるさんちょスクショすりゃよか。さゆまるさんよかた。さゆまるさん並んできてわら。ポンタくんさんネタになるよわら。並んで来ればいいの？さゆまるさん引き出し引き出し。なおさん肩組んで S331 バーム。さゆまるさん肩わら。さゆまるさん S さん今日も一番ナイス。よかですか。レイレイさんタヌキは左です。S さんさんタヌキが2匹。満足しましたか。いいですか。トイレ行きたいけどトイレどこなんだろう。これパーラードスコイさんどっちもかわいい。トイレが分かんないな。さゆまるさん4枚ほど取りました。あんたも好きね。あった、トイレあった。こちらの突者はたぬきさん。さゆまるさん何その椅子あるとこ。マーキング。さゆまるさんたぬきのマーキング。なおさんわらわら。レイレイさんたぬきにマーキング。写真撮ってないな。タヌキのマーキングってどういう。タヌキのマーキング。さゆまるさん大肩抜き。なおさん画像送ったからそれにしようわら。え？群山道の駅混ぜに行くならですが、南飛騨混ぜ川温泉スパー三木ゲロ市混ぜ西村16955776472641から21時30分最終受付21時。レイレイさん雨すごいね。お気をつけてください。ありがとう。
ゆまるさんすーぐわら。ゴンタくんさん早いですわら。ティーチャーアットマークティティさん10倍ポンポンを3個プレゼントしました。ありがとう。さゆまるさん10倍ナイス。さゆまるさんありがとう。ありがとう。フェニックスナイスーアリマト。さゆまるさんあれ。なおさん読み上げが切れる。よし。さゆまるさんなんかくるくる。ごめんごめん、今あれじゃないか。さゆまるさんツイートか。ツイートツイート。いやここにいたくねえな、ちょっとな。次のとこ遠いんでしたっけ。さゆまるさん、じゃ次行く。うん、次で温泉あるんだもんね。でもね、ね、さゆまるさん、次は道の駅まぜみきの里。まぜみきの里35分。そうか、そのぐらいか。スタンプ17時まで。0576-47-2641-25 S33 温泉行きたい。ゴンタくんさん、じゃ次行ってみよう。 S33 切実に行きたい。切実に S33 ポンポンを3個プレゼントしました。ありがとうございます。交通規制に従って運転してください。さゆまるさんポンポンナイス。パーラードスコイさん、全国的に有名なゲロ温泉や綺麗な街並みで有名な飛騨高山と郡上八幡などの観光地の近くにある萩原町。うん、さゆまるさんナイスーわら。おうおう。のんさん拍手拍手拍手。ルート300メートル先左方向です。 S33 ゲロ温泉の水明館に行きたい。さゆまるさん、岐阜観光大使みたいになってるわねわら。まもなく左方向です。S33 みんなで観光大使。みんな観光大使。
さんもググるの疲れて岐阜についてまで調べたくないわら。パーラードスコイさん、しだれ桜や飛騨川に代表される豊かな自然や多くの史跡や寺社仏閣、そして全国に誇れる萩原グルメなど、実は自慢できるものがたくさんあります、はい、ぜひお近くの観光地に行く際にお立ち寄りください。はい。なおさん、マチコイルとこマジで雨雲レーダーすごいよ。やっぱそうなの。さゆまるさん、ドスコイ大使ナイス。ナイスナイス。なおさん、緑からオレンジ。あ、やばいじゃん。外に出ないでくださいレベルだな。予報では20時に収まる予報。はい、到着のところの方かな。さゆまるさん、そう。はい、ありがとう。さゆまるさん、次行くとこ。はい。よかった。よかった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 、よし、ブンブン、よし。しようかな。うん、シューマイ弁当を買ってきてください。さゆまるさん、同じの食べるのわら。パーラードスコイさん、ホットモット S33稲荷は最近控えてるの。ええ、さっき食べましたけどね。さゆまるさん、ホットモット飽きたな。まだ期間中が、期間中が。パーラードスコイさん、雨やば。 S33 運転気をつけてね。さゆまるさん、この暴れん坊さんがノンさん、やばやば。雨音でうるさくて何も聞こえないもんね。暴れん坊将軍、さゆまるさん聞こえない。悪口言うなら今。ゴンタくんさん、さて仕事も終わったので帰りますね。ではでは、またね。主へ、危ない時は一時的に停車する勇気も必要ですからね。はい、ありがとうございます。今日も一日ありがとうございます。S33行っていいの。
さゆまるさん、もんたくん、お疲れ様でした。今日もありがとう。アスタリスク、キャレット、キャレット、アスタリスク。なおさん、もんたくん、お疲れ様でした。さゆまるさん、聞こえてるみたいわら。パーラードスコイさん、マネージャー様、お疲れ様でした。ありがとうございます。さゆまるさん、悪口、失敗、失敗。なおさん、悪口言えないわね、わら。やめてください、悪口なんて。さゆまるさん、どち？どうなってんの？前が見えないんだけど、これあなたは曲がるのか？曲がるのか？パーラードスコイさん、今なら言える。ブルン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 。ブルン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 。ブルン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 。よし！さゆまるさん、聞こえてる？わらわらわら。ドスコイさん、あかんわ。バッチリ聞こえてたわら。うん、うん、ゲロ温泉に向かってんだね。さゆまるさん、そうよわら。切れちゃうかな、これ。切れてないです。切れてない。マンタマンタ、切れてない。なおさん、コメント。さゆまるさん、コメント。主のネタ、自分のものにしてるな、わら。もう完璧に俺のものだね。パーラードスコイサンゲロ温泉は岐阜県の中東部にある温泉地です。日本三名泉の一つで、美人の湯としても有名。パーラードスコイさん、レトロな街並みのあちこちに足湯スポットがあり、有名旅館の湯巡りもできて、温泉三昧でのんびり過ごせます。温泉好きにたまらない人気の観光地です。はい。
ット500メートル先左方向です。さゆまるさん観光大使ないすうわら。はい、ありがとう。ちょっとごめんね、これもよくわかんない道走ってるから、こっちで本当にいいのかって。さゆまるさん雨やんだ。恐る恐る。S33ゲロ温泉マジおすすめ。え、これどうすればいい。ちなみにゲロ温泉に行くと飛騨牛から絞ったゲロ牛乳が飲める。さゆまるさん方知らんけど牛乳飲むと腹緩くなんだよな。ダイエットに最適かもしれない。なおさんゲロ牛乳ってネーミング、さゆまるさんなんかゲロ牛乳って響きがあれだけど笑パーラードスコイさん暗くて怖いね。うん、まるさん、さゆも牛乳腹下す。なんか下すね。さゆまるさんだから苦手。うん、温めると大丈夫なんだけどな。温めて砂糖をちょっと入れて。